いただくのはホルンパート2年ミオタンポポとトランペットパート1年堀池カンナです。よろしくお願いします。続いてお送りします曲はガーゴイルです。現在私たち吹奏楽部は総勢29名で活動しています。夏の大会を最後に先輩方が引退されてから新チームで練習に励んできました。今回は特別ゲストに本校のチューバ講師船川先生もお招きして演奏します。駿河フェスを盛り上げられるように心を込めて演奏します。短い時間ではありますがぜひ演奏を楽しんでいただけたら嬉しいです。ただいま最初に演奏した曲はミッキーマウスマーチでした。続いてお送りいたします曲はいざよいに捧ぐ無言歌です。この曲は12月に行われるアンサンブルコンテストで演奏する曲です。まだまだ正当途中ではありますが今日は曲の一部を演奏したいと思います。木管アンサンブルならではの温かみのある美しい響きにご注目ください。それではどうぞお聴きください。
続いてお送りします曲はガーゴイルです。この曲も木管チームと同じく今年の12月にアンサンブルコンテストで演奏する曲です。このような少人数のアンサンブルでは全員がそれぞれ異なる旋律を演奏しており、チーム全員で心を一つに合わせることがとても大切になってきます。この曲も各パートにソロがあり、とても高い演奏技術が求められますが、今懸命に練習を重ねている途中です。とても美しい旋律もありますが、反対に荒々しい旋律もある魅力的な曲です。金管ならではの迫力のあるアンサンブルにぜひご注目ください。Thank you.
ここまでは少しクラシカルな曲を聴いていただきましたが、次の曲は雰囲気をガラッと変えてハッピーになれる J-POP をお届けしたいと思います。曲は生き物がかりのジョイフルです。ポッキーの CM 曲にも抜擢された曲なので知ってる人も多いのではないでしょうか。曲名通り明るく元気になれるポップのナンバーです。皆さんも手拍子をして楽しんでくださいね。それではお聴きください、ジョイフル。曲はジブリメドレーです。天空の城ラピュタに登場する君を乗せてと、隣のトトロで登場する風の通り道というジブリの魅力がギュッと詰まった2曲のメドレーです。どちらの作品も皆さん何回もご覧になったことがあるのではないでしょうか。今やスタジオジブリの作品は日本国内だけでなく世界中で大人気の作品です。スタジオジブリの作品の音楽をすべて手掛けているのは久石譲さんです。この曲を聴いただけでジブリの作品だと分かるくらい久石さんの音楽の力はすごいと思います。それぞれの映画のシーンを思い出しながらぜひお楽しみください。それでは2曲続けてどうぞ。
日のステージ最後にお届けする曲はカポレネブタです。この曲は清水港祭りの総踊りのために作られたもので、清水の方にはとても馴染み深い一曲となっております。しかし今や清水を飛び出して甲子園の応援曲として全国各地で演奏されるなど、お祭りには欠かせない一曲として全国的に人気曲となりました。ステージの最後に全員で元気に精一杯演奏したいと思います。それではどうぞ、カッポレネブタ。
んの拍手にお応えして宝島イエーイ、あごご OK、 OK、 みんな OK、 OK、 それでは宝島